スナック SDGs パワードバイみんな電力、再生可能エネルギー 100% のみんな電力がお送りします。こんばんは、 TBS アナウンサー上村紗友子です。こんばんは、再エネソムリエの大石英二です。身近な出来事から海外のニュースまで、さまざまな困りごとをゲストにお迎えする皆様と一緒に紐解いていこうという番組、うん、スナック SDGs、 今夜も開店です。今回も幸福そして健康という意味のキーワード、ウェルビーイングをテーマに話していきたいと思います。今日から始められるウェルビーイング、先週に続いて睡眠のプロと食事のプロをお迎えしています、はい、スリープコーチの住谷亮さん、そしてサッカー元日本代表にして現在はバイオベンチャーの代表を務める鈴木啓太さんです、睡眠について言えば先週勉強になりましたね。7時間とか8時間という時間ではなくて、その質が大事なんだという話がありました、はい、じゃあどうしたら睡眠の質が高められるのか、ちょっと深く聞いていきたいなというふうに思ってます、はい、そして胃腸の腸を研究している鈴木啓太さんからは、腸内細菌、体の中、腸の中の菌はできるだけ多様性に満ちているのがいいというお話もありました、はい、では具体的にどうしたら増やすことができるのか伺いたいと思います。はい、お招きしましょう。鈴木啓太さん、そして住谷亮さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。ではまずは今日のゲストお二人のプロフィール簡単に紹介します、はい、鈴木啓太さんは浦和レッドダイヤモンズ一筋、 J リーグ年間優勝、AFC チャンピオンズリーグ制覇、ベストイレブン受賞、日本代表として国際 A マッチに通算28試合出場、数々の実績を残されています。2015年にプロ生活を引退した後は全く違う分野で起業、アスリートの便を集めて腸内細菌を研究し、その成果をアスリートや一般の人に向けた健康維持に役立てる会社オーブの代表を務めています。そしてもう一方、住谷亮さんはおよそ120の会社で累計6万5000人の睡眠改善をサポートしてきた上級睡眠健康指導士、スリープコーチとしての活動を行っています、複数の著書もお持ちなんですが、3月に出版された本、働くあなたの快眠地図が現在話題を呼んでいるんです、でもこのね、本のね、このいろいろこう、キーワードがこう出てたりするんですけど、はい、ちょっと目次だけご紹介しますね、早寝早起きではなく早起き早寝、目覚めて起きるではなく起きて目覚める、寝起きのコーヒーは NG、目覚めには朝日ではなく照明、目覚めのコツはシャワーと左右、目覚まし時計の使い方次第で一日のパフォーマンスが変わる、一日で最もストレスに強いのは朝起きた1時間、いろいろと、でもすごい興味深い、でもこの項目を見て、なんか寝起きのコーヒー NG って、寝起きだからコーヒー飲んで目覚ますってイメージあるんですけど、それ違うんですか？そうなんですよ、寝起きにコーヒー飲んじゃうと、人間って自分で目覚める機能があるんだけど、それをコーヒーによってしちゃうから、コーヒー飲まなくなると目覚めないみたいなことがあって、自力で、そこは最初は自力で目覚めた後にここでコーヒーを飲むと持続するっていうのがあってるんで、最初に使わないっていう、そういう意味です。最初に起きるためには、じゃあ何したらいいんですか？最初に起きるためには腹筋とか筋で腕立てとか、まあ、基本的に本当に光です。あ、光を浴びる。光は朝日じゃなく照明ってね。あ、朝日だと、冬だと7時ぐらいなんですよ。で、夏だと5時前なんで、太陽で生活しなきゃいけなくなってしまうので、まあ、照明だったら安定して同じ時間に起きれるんで、まあ、光使った方がいいんじゃないですかって話なんですよ。個人的には、今コーヒーやめられてっていうのもあるんですけど、実は全ての今一般的な食べ物、飲み物の中で一番健康なのってコーヒーなんですよ、これちょっとびっくりなんですけど、コーヒーって四大疾病ってあるじゃないですか、神経、脳血管とか神経とか、そういうのが飲めば4杯ぐらいまでだったら100が60ぐらいなんですよ、これ国立の眼研が出してるデータなんですけど、それぐらいめちゃめちゃいいんですよ。他にそんな数値出す食べ物ってなくて、飲み物もなくて、あらゆる食べ物飲み物の中で一番いいのコーヒーだから、コーヒーといかにうまく付き合うかみたいな、ただコーヒーずっと飲みすぎちゃうとカフェイン中毒になったりとか効きにくくなっちゃうから、一回やめるのはすごいいいんですけど、長期的に見るとコーヒーをうまくポイントポイントで使うと、より人生は
良くなるみたいな感じです。はい。はい、知らんわ。そうなんですよ。そうなんだ。もう、そうなんです。僕もう半年ぐらいやめてるんですよ、はい、コーヒー飲みすぎちゃってたんですよ、はい、だからやめたんですね、はいはい、4杯以上飲んでました。もう4杯以上全然飲んでました。会議、まあ、朝会議、夜、はいはい、眠くなった時に、はい、もうなんかもうコーヒーでもうお腹いっぱいみたいな、はいはいはい、もうそんなような生活だったんで、はい、一旦抜こうと思ったんですよ、はい、それいいと思います、うん、多分その体制もあるんで、多分鈴木さんの場合は2杯ぐらいをポイントですると体にもいいしパフォーマンスにもいいみたいな、はい、もうそしたらもう明日から飲んじゃう。そうですね久しぶりに飲んだらまた体がどんな感じになるのかね、うん、でも 4杯ぐらいでね、こう、そうですね、うん、まあ、人にもよりますけど4杯ぐらいまでやったらもうどんどん良くなるみたいな、うん、あ、はい、でもそうですよ、あの睡眠なので、はい、その寝る何時間前はカフェイン取らない方がいいとかってあったりするんですよね、うん、それは夕食以降はやっぱり6時間とか8時間効いちゃうし、まあ、飲んで寝れる人もいっぱいいるんですけど、うん、そうすると寝れるんだけど睡眠浅くなっちゃうんで、うん、まあ、その6時間とか8時間、まあ、夕食前まで行けど夕食後は飲まない。じゃあ午前中の一杯とおやつの時の一杯みたいなイメージがいいんですか。完璧、完璧です。そうすると睡眠にとっても、はい、あ、これ皆さん明日からやれるんじゃないですか、ね、しかも気軽に実践できますね、うん、ありがとうございます。面白い。僕ももともと今スリープコーチって言ってますけど、パフォーマンスコーチって言って、うん、一年の中でどうリズム作るかみたいなところがもともとやっててスリープコーチになったんですけど、うん、やっぱり強弱つけれる人の方が、うん、やっぱりそのビジネスとしても強いし、うん、まあ、海外そっち側になってるんですよ、うん、頑張るのを、うん、今の頑張るって頑張るオフル、頑張るオフルの方がやっぱり成果が出るというか、うん、そのやっただけの世界じゃなくなってるんで、うん、今そこを意識して、まあ、経営者とかハイパフォーマーっていうのは自分がどこでどのパフォーマンスがいるから今集中なんだ、今オフなんだっていうのをはっきりと明確にするみたいな、なるほど、そういう感じなんですよ、はい、睡眠はその一つって感じです。あ、まさにですよね。でもサッカーやってる時もそうなんですよね。大事な瞬間にやっぱ力出せないと意味ないんで、あ、だからずっと頑張ってる必要ないですよね。だから会社の社員とかもね、はい、あのね、鈴木さんも経営者の方でいらっしゃったら、はい、まあ、はい、暇な時っていうか一日中忙しいわけないじゃないですかそうです、ね、ちょっとずつ暇だったりするわけですよ、はいはいはい、その時だから堂々と寝ていいっていうことですよね。そうなんですよ、オフにする、はいはい、もう別に12時だから寝るんじゃなくて、はい、もう3時でもちょっと空いたら寝ていいっていうね、はい、そうですよ、うん、で、まめに寝とくとショートスリーパーって言われてる人って、うん、まあ、ナポレオンとかで聞いたことあると思うんですよ、うん、事実基本、まあ、その短い睡眠をとると、うん、まあ、メインは短くなるっていうのは科学的に分かってる、うん、分断したりとかすると、だから例えば3時間寝ました、で途中でまた3時間寝ましたとかって分断すると、うん、分割すればするほど睡眠って少なくて済むっていうのは分かってるんです。まとめて寝るからみんな何時間っているけど、ちゃんとじゃあコア寝た後にポッポッポッポって寝れば限りなく短くできるみたいな、うん、そういうことは可能みたいな、うん、はい、だから人によっては9時から、1時まで寝て、で1時から4時までバリバリ仕事して4時からまた寝てみたいな人って分割睡眠って言うんですけど、うん、そういうのが得意な人もいます。うん、ああ、いや時々ありますよね、はい、10時ぐらいに寝て、うん、うわめっちゃよく寝たと思ってパッと時計見たら12時半みたいな、はいはい、あるあるある、分かる、でも、はい、今寝る時間だから寝なきゃみたいになるじゃないですか、はい、それはそこがまあなんすかね、年齢いって必ず1時ぐらいに起きるな、しかもキレキレだなって思ったら、うん、そのキレキレタイムを、まあ、シンデレラタイムでガーってやって、うんうん、またあちょっと眠くなるなって朝また寝るってしても全然いいです。あ、なるほど、いいですね、はい、夜だから寝なきゃとか ね、そんなことないです、うん、はいはい、で僕すごい睡眠に関しては、はい、自分の中でも社員とかにもよく言ってますけど、はい、そ何回も何回も細かく寝るじゃないですか、はい、でいつもすごい体感してるのは、はい、なんか課題ってあるじゃないですか、ビジネス上の、はい、なんかどうしようか資金だとか、はい、なんかいろんな課題があるときに、はい、15分寝ると次起きた時に結構解決してることが多いっていうか、こうしようって決められることが多いんですよね。だから寝てるたびにいろんな問題解決していくような気がするんで、いっぱい細かく寝れば寝るほどそれだけ問題解決していくっていうふうに僕自身はちょっと思ってたりするんで、だからみんな細かく寝たらっていうふうに結構言ってるんですよね。じゃあ寝ても問題ない、もう全然うちの会社は全然寝ても問題ないです、はい、だからこうやってベアーって寝てますみんな、素敵、机に、はい、すごい、うん、海外です、素敵な会社だ、うん、俺も寝たい、うんうん、寝てます、うん、はい、やっぱり睡眠のこと聞きたいこといっぱいありますよね、ありますけどね、本当に、うん、自
間足りない、はい、アスリートの方の便もオンの時とあの試合のシーズンの時とオフの時とかってまた状態全然違ったりするんですか？そこまで詳しくってなると、はい、まあ、一度調べたことあるんですよ、駅伝チームで、うん、大会の前後、うん、5回ぐらいにわたって調べましたけど、はい、やっぱ違うんですよ。違うんですけど、じゃあそれって本当に何がいいのかって、うん、まだデータがたくさん集まりきってないのと、例えばパフォーマンスが本当に良かったらそれはそれでいいかもしれないけど、でもそれってこの人にとってはいいけどこの人にとって違うかもしれないっていうこともまだまだこれからなので、ただまあ我々としては一つあこれだなっていうところある見る部分があるんですよ、なのでそれをどういうふうに見るか、どういうふうにそれをこう検知するか、じゃあポイントを見つけたってことですね。すごい。なのでまあそのデータを見ることも大事ですし、じゃあそれが何を物語っていてどうするべきなのかっていうところを、うん、まあ突き詰めてるっていう段階ですね。スナック SDGs Powered by みんな電力。杉谷さん、他に今コーヒーの話も聞きましたけど、食事に関しては睡眠にどんな影響ありますか？そうですね、あの食事ってたくさん食べて寝ると気持ちよかったりするじゃないですか、うん、でも、うん、胃の中に食べ物が残ってると、うん、胃って実はすごい動いてて、うん、攪拌したり胃液が出たりして、まあうん、洗濯機みたいにガーって動いてるんですけど、うん、この状態で寝ると睡眠ってめちゃくちゃ浅くなる上に、うんうんうん、胃もやっぱりゆっくりになるんで消化悪くなるんですよ、うん、なので胃を通過してで腸まで行くとそうすると吸収良くなるんで、うん、めちゃくちゃいい睡眠になるんですよ、でそれこそ海外のサッカーの選手って1個だけやるってなるとその食事を3時間前までに済ますっていうことをして寝るっていうルールだけ作っていて、それが24時まで食べちゃったら3時に寝てくださいっていうルールなんですよ。そうすると必然的に3時寝たくないから、はい、じゃあ早くしようっつって早くなっていくんですけど、チームから言われるのは基本そこが一番言われるみたいな、うん、それが睡眠にまあデータ取ると出てくるみたいな感じなんで、特にアスリートは寝る前の食事すごい重要みたいな、うん、はい、3時間前、うん、あのケイタさんは会社でいくつかアイテムも販売されているということですが、はい、うん、それはどういうものなんですか？うん、あの腸内細菌って多様性を高めることが大事だというふうに話したんですけど、まあ、例えばヨーグルトも菌が入っていて食べればいいですよね。食べてます、食べてます、僕も、うん、でもあれは一つの菌なんですよね。何々菌が入ってますよ、うんうんうん、生きて届くなんとか菌が入ってますよとかっていうふうに書かれてるじゃないですか、うんうんうん、でも多様性が大事なので、うん、毎日違うヨーグルトを食べてくださいっていうお話をしてたりもするんですよ。あ、へえ。入ってる菌が違うので毎日同じなんですよ。そうなんですよ、はい、大変なので、うん、あの我々サプリメントにして30種類の菌が入ってる菌のミックスを作ったんですよ、うん、っていうことでそのサプリメントオーブベースというものをまず作りまして、うん、また5月にはですね、その実はこのお腹の中にいる菌を外から取ってですね、うん、こう増やしていくっていうこともあるんですけど、うん、このお腹の中にいる菌って働いてくれてるじゃないですか、うん、この菌に餌を与えることも重要なんですよ、うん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 、みんな働くときに報酬なかったら働かないじゃないですか、うんうん、そういうことでその餌を与えてほしいっていうので、うん、オブグローというものを開発しまして、うん、これはですね、約50種類以上の食物から取った食物繊維、うん、約8種類ぐらいですかね、うん、まあ、分類すると8種類ぐらいになっちゃうんですけど、まあ、本当いろんな食物繊維が取れるっていうスティック状のものになっていて、うん、こうお腹の中の餌になる、うん、食物繊維取りましょうってよく言うと思うんですけどね、うん、それはなんで食物繊維オリゴ糖を取りましょうっていうかっていうと、うん、菌の餌になるからなんですよ、うん、でそれがその便通とかそういったものにもいいですよっていうことも言われてはいるんですけど、うん、まあ、我々はいろんな菌がいるから、うん、いろんな菌にいろんな餌を与えるためにいろんな食物繊維を混ぜて作った、うん、これ工場の人にですね、こんなもの作らせるなって怒られたんですよ。大変だから大変だから、こちらどこで買えるんですか？これはこれですね、うん、私たちの自社の EC サイト、うん、オーブストアというところで販売しておりますので、はい、ぜひお買い求めいただけたら、はい、おいくらぐらいなんですか？
大体5000円ぐらいじゃないですか、ね、あそうですか一月、うんはい、初回は確か3000いくらだったような気がします。1日100いくらでしょ。そうですね、割ったらそうですよね。そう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 、でもヨーグルト1個買うより安いぐらいじゃないですか。そうそうです、そうです、ちょっとしたそうです、はい、うん、もう本当にあの、うん、私たち自信作なので、うん、これぜひですね、うん、取っていただけたらもう皆さんねベストコンディションでいていただきたいじゃないですか、うんうん、腸って体の中の本当に土台なので、うん、それで言うとですね、うん、もうこの住谷さんの本の項目にもあるんですけど、はい、目覚めのコツはシャワーと左右、はい、でこの左右ですね、うんうん、これ腸にもいいお腹にもいいんですよ、うん、結局あのお腹って温めてあげた方がいいので、今ウォーターサーバーとか、まあ、もちろん朝お湯沸かしてもらえればいいと思うんですけど、うん、まあそのぐらいのあったかいもの、うん、で白湯を一杯飲んでいただくと、うん、胃を通って、うん、こうなんですかね、お腹の中に、あ、食道通って胃の中にこう入ってくるのも分かったりするんですけど、うん、これがお腹にとってすごくいいんですよ。うん、まあ、消化器官みたいなものを目覚めさせるっていうこともありますし、うん、温めるっていう効果もあるので、うん、これぜひですね、やってもらいたいな。そうすると多分その睡眠の部分でいう体内時計みたいなものを整ったりもするかもしれないですし、はいはい、良さそうじゃないですか、うん、ダブル、ダブルですね、うん、私白湯飲むのやってるんですけど、この時期になってくると朝起きてもちょっとずつ気温上がってるじゃないですか、はいはい、最近飲まなくなってきちゃって、やっぱり1年通して飲んだ方がおすすめですか。おすすめですね、うん、逆に、うん、だいたいこういう夏場って冷たいものを飲むじゃないですか、うん、なので胃腸はやっぱり弱ってくんですよ、うん、なのであったかいものを飲んでもらいたいんですね、うん、でまあ一つコツじゃないですけど、うん、普段、うん、別に冷たいものを飲んでもいいんですよ、うん、冷たいものを飲んでもいいんですけど、やっぱ食後にあったかいものを飲んでもらいたいんですね。うーん、とにかくお腹冷やさないってことが大事なんですね。なぜかというと菌たくさんいた方がいいっていう話しましたよね、うんうん、菌が活性化する方がいい、活発に動いてくれる方がいい、これ何度かっていうと37度って言われてるんですよ、うん、だから体温、うん、まあ深部体温とかまあよく言われますけど、まあこの体温が高い方がいい、だからこそ冷やさないでいただきたいなと、うん、特に夏場ビール飲んだら直後あったかいもの飲んで、うん、っていうぐらいでいいんじゃないかなと思います。わかりました、これは実践しやすい、実践します、はい、なんだ気軽に取り入れられますね、意外と、うん、めちゃめちゃ興味深いですね、ずっとね、本当に、うん、もうたくさんお話を聞きました、はい、うん、またやりましょうよ、ま、はい、ぜひぜひお願いします、はい、話は尽きないですね、はい、それこそもう聞きたいことまだまだいっぱい、いっぱいありますよね、はい、そうそうそう、そうなんです、ね、地球の未来を考えていくラジオの中の社交場スナック SDGs、うん、先週と今週の2週にわたってお迎えしました。サッカー元日本代表にして現在はバイオベンチャーの代表を務める鈴木啓太さん、うん、そしてスリープコーチの住谷亮さん、お二人ありがとうございました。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 スナック SDGs Powered by みんな電力。